っしゃー、うえー、やっと来た。自作ルアーの黒金に来ました。やったぜ。でかっ、でっかっ。何これ。アンジェラさんのおばちゃんに分別してもらおうと思います。これ全部網立て、全部網立て、全部食べれる。めっちゃ疲れました。腹ペコっす。早く食べたい。じゃあまず木を集めますか。木の皮とか最初燃料になりそうなので取っときます。フリマ集めたので次は石でかまどを作ってきます。とりあえず完成したので火を起こしてきます。ついた。よっしゃ。いや、いい感じなのでご飯を置きます。よし、美味しく炊けてくれてることを願おうぜ。取れたこのでかっ、でっかいなこれ。皮でちょっとゆすぎます。でっかっ、巨大やん。超巨大。普通のご飯にしようと思ったんですけど、せっかくなのできのこご飯にしたいと思います。できのこカットしてで豆乳贅沢にでっかくとりあえずきのこを刻んでにんにく入れてみました。ちょっとここにまた醤油を入れて蒸し風にしてみたいと思います。こりゃうまそうだわ。蒸し風の料理。ちょっと油入れ忘れた。油も入れちょっとだけ垂らします。ちょっと垂らしすぎた。こんな感じで。こりゃうまいだろう。こんな感じで。よし。このイワナは塩を振ってさっさっさヒレんとこも
結構食っときます。ヒレもね。よし、OK。お腹も結構できた。いいっしょ。てってけーん。いいですね。いい昼飯ができるわ。イワナくんいい感じに焼けております。イワナくんいい感じです。やっぱ火はいいね。できましたー。イエーイ。きのこご飯ときのこのにんにく、オリーブオイル醤油にと釣れたイワナの塩焼きです。やったね。めっちゃ豪華になったな。きのこすごいわ。いただきます。このきのこご飯。うまっ。めっちゃうまい。きのこご飯にして正解でした。うまっ。香りがすごい。きのこの醤油入れただけなんだけど、きのこの香りがない。うまいっすわ。じゃあこのきのこ醤油に的なのいただきます。ああ、うまいっすわ。うまい。お肉食べてるみたい。お肉だ、お肉。イワナの塩いただきます。やばい。イワナやばい。うまっ。イワナやばいっすよこれ。あー、うまいわ。出汁が半端ない。イワナの。いやー、美味しかったー。ご飯も美味しかったです。今日は一日山で満喫しました。楽しかった。またやろう。